はい、アン・ホノカです。昨日のビデオ、こういう動きをしたら、こんな急加速では中にいる人たちはひとたまりもないでしょう。と思いますよね。UFO はこういう動きをするのが得意ですよね。じゃあ中にいる人たちはどうなるのか。いえ、別に何ともありません。一時のままなんです。 UFO の中は一時のままです。前の講義でやりました。ここが重力、ここが超電導、そしてこれが UFO が飛ぶマイスナー効果に利用されますね。常に 1G なんです。常に 1G です。2本の量子紐で囲まれたガイドウェイの中は常に 1G に保たれます。今日はここまで。アドバンスドワープドライブ。